この動画では常世の王グラディウスで追加された技や変更があった技9つを紹介します。通常の王と変わらない技については以前解説動画を上げているので、よければそちらもご覧ください。1つ目は左から噛みついてその後鎖を2連続で回してくる攻撃です。口を開いて顔を左に持っていくのが予備動作です。左に持っていった口を開けたくらいで回避できます。この後は体を左に回し始めたのを見たくらいで回避、そして回ってきた鎖に合わせて回避します。鎖攻撃の後は後退していくので、回避は前方向にするとその後の攻撃チャンスを生かしやすいです。ただし鎖攻撃の後に歩き始めることがあるんですが、その時に攻撃するとこのように攻撃のバフが相手に付加されてしまいます。このバフは時間を計ると20秒くらい続いていたので、安定を取るなら攻撃をしない方がいいのかなとも思います。次は鎖を2回回した後に炎の剣を使って連続で攻撃してくるモーションです。鎖を加えて2回鎖を上に上げるのが予備動作です。鎖を2回上に上げた後に剣が回り始めたのを見たくらいで回避、2周目は正面の剣が上に上がったくらいで回避できます。この後はジャンプが頂点に達したくらいで右側に回避、そして時計回りに回ってくる剣のタイミングで回避、最後は顔を突き出したあたりで右側に回避してあげます。ジャンプ攻撃に対して右側に潜り込むことで攻撃チャンスが生まれます。またその後時計回りに回ってくる鎖の回避タイミングも分かりやすいと思うのでおすすめです。そして最後の攻撃に対しては左側にいると剣の後の爆発に当たってしまったので右側に回避するのをおすすめしてます。次は鎖を空高くから振り下ろした後に先ほどと同じような炎の剣のコンボをしてくる攻撃です。鎖を加えて歩き出した後にその鎖を天高く上げるのが分かりやすい予備動作です。鎖を高く上げた後にグラディウスが前足を地面に下ろしたくらいが回避の目安になると思います。この鎖を振り下ろした後に左側にいると鎖を引く時の爆発に当たってしまうので気をつけましょう。最初振り下ろしてくる鎖を回避した後は右側にいるのが安全です。次は2連続で立ち上がって噛みついてきた後に正面にも噛みついてくる攻撃です。高く立ち上がるのが分かりやすい予備動作です。真ん中の口が大きく開いたのを見たくらいが回避タイミングです。この後は噛みつきと交差するタイミングで回避、後隙には攻撃チャンスがあります。この攻撃、通常と違って爆発が発生するせいでかなり難しくなりました。通常よりも距離を取るようにして、噛みつきというよりも爆発に対して回避をするくらいの感覚が避けやすいかと思います。次は炎の剣を加えて3連続で爆発を発生させる攻撃です。通常は1回だったのが3連続になってます。口に炎を含みながらくるっと回って交代するのが予備動作です。
1回目の爆発は右側から発生するので、左斜め前に走っていれば当たらず攻撃チャンスにもなります。そして2回目と3回目は左側から構えるんですが、爆発が思ったより中央から発生して走りよけは結構シビアだなって思いました。またマルチだとターゲットの問題もあります。なので回避タイミングも覚えておくと安心です。1回目は剣を地面に刺した後に一番左のグラディウスが少し頭をかがめた後、そのくらいに爆発が発生します。そして2回目と3回目は爆発の前に一瞬顔が動くので、それが回避の目安になるかと思います。もし距離が結構ある場合は、爆発が発生したのを見てから回避で間に合うと思います。こっちの方が避けるだけならタイミングはつかみやすいし、安定するかなとは思います。攻撃チャンスを生かしたいときは、最初は左斜め前ダッシュからの攻撃、そして2回目と3回目はフレーム回避するのがいいと思います。次はダッシュしてから先ほどの爆発を発生させる攻撃です。唐突にダッシュして剣を回し始めるのが予備動作です。剣を向かって左側から一周させた後に爆発が発生します。最初の一周に騙されなければタイミングはつかみやすいかと思います。遠くにいるときは同様に爆発を見てから回避で間に合います。次は3体に分裂して突進してくるモーションです。遠くに走っていった後に1体ずつ突進してきます。と思いきや幻の4体目も突進してくるので注意です。この後は3体との戦闘になります。首を回してから遠くに走り出すのが予備動作です。分裂したグラディウスの炎が消えた後くらいに突進してきます。このタイミングを覚えるか、若ければ炎になった瞬間に回避くらいでいいと思います。幻の4体目は連続回避でかわせます。また吠える音に注目するのもいいと思います。次は分裂してる時の集中攻撃についてです。分裂してる時に方向すると誰かをタゲにとって3体で集中して攻撃してきます。基本的には通常の王と変わらずに今までに見た攻撃をしてきます。ただ集中攻撃中に一度だけ先ほど紹介した広範囲の爆発をしてくるので、これだけ気をつけましょう。もし自分がタゲになったら、とりあえず後ろに走って3体を画面に収めつつ、剣を持ったグラディウスの動きを見ておくのがいいと思います。最後は常世の必殺技についてです。このモーションはまず足元に炎を吐いた後に剣を加え、剣を水平にして2連続で突進。その後はナメレスのように地面の亀裂から衝撃波が発生して、最後高く上げた鎖を振り下ろしてナメレスの必殺技みたいなことをしてきます。その場で下を向きながら顔を上げるのが炎の予備動作になります。近くにいるとダメージを受けてしまうので、これに対しては距離を離します。そして剣の突進に対しては、1回目は剣の軌跡のようなものが見えた後に回避、2回目は剣が正面に来たのを見てから回避できます。この後は地面の亀裂を見てオレンジ色の上には立たないようにしてあげて、最後の衝撃波に対しては剣をよく見て、叩きつけ、光、回避というテンポでかわせます。この後は攻撃チャンスです。軌跡を見て回避。
正面見て回避。そして亀裂の上には立たないように気をつけてあげて、ドンピカ回避って感じです。ということで今回の動画は以上になります。最初にも話しましたが、通常と同じモーションに関しては前の動画で説明しているので、もし気になるモーションがあればぜひそちらもご覧ください。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。